はい、どうも、翼です。ニコンの部長のバカでかい給料について語ります。例えばね、細かな金額が書かれた、給与明細書を再生リストに並べてますので、見たい方は再生リストからおたどりくださいませ。ではいきます。基本給が46万1000円、時間外手当が4万3000円、家族手当が1万4000円、役職手当が24万7千円、通勤手当が1万円で、月収が77万5千円ですね。はい。賞与が年間2回で、310万8千円、年収が、1243万3千円となってます。また年収サイトと有価証券報告書よりですね。はい。終わります。